これで文句はないわね。私たちの優勝よ。いやまさか僕たちが優勝できるとはな。本編のどんなシナリオより活躍できた気がするよ。ふわらずの勾玉、ま、知的好奇心がうずくわ。高野さん、本当にそれで世界を大混乱させるのかい？そうよ。きっと楽しいわよ。この勾玉を使って、私はこれから世界を大混乱させてやるの。そして暗黒時代の訪れを始まりから終焉まで私が記す。後世の研究家たちは私の残した資料を奪い合って読むのよ。高野さんってスケールが大きいのか小さいのかたまに測りかねるね。とりあえず世界が大混乱ってのはまずいだろう。阻止しなくていいのか。さあ高野さん、この勾玉を分けっこしようと思うんだけど。何言ってるの二郎さん。こんなところで分けっこしたって面白くないでしょ。どう使えば世界が大混乱できるかよく考えなくっちゃ。あ、面白くない。やはり東西陣営の要人に使うのが面白いわよね。そこに中東問題なども絡ませて。富武さん、いじけてたってしょうがないじゃないですか。はう、男ならここはどーっと行かないとね。とりあえず世界の平和に貢献できると思いましてよ。ではこっそりそれ。ああ、私はなんて恐ろしいこと。二郎さんさえいれば他には何もいらないというのに。いや高野さん、人前では照れるな。とりあえず世界は救われたわけか。でも高野さんすごいね。ラブラブだ。次郎さん、素敵素敵素敵。おかしいな、僕たちは普段からラブラブなつもりなんだけどね。ということは普段がラブラブではないということなのです。Ha ha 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 ha!